神奈川県武蔵小杉台風被害に行ってきました。場所は神奈川県川崎市です。台風から2日後です。武蔵小杉駅横須賀線改札口です。横須賀線高架下です。水の跡が残っています。駅前です。排水中です。コンビニは休業中です。JR 横浜駅の自動改札機が取り外されています。以上、適当ニュースでした。